皆様、6時間際の潮入りベルポート東館前のご挨拶は無所属の山本ゴウでございます。10日後にはドイツ地方選挙の後半戦が始まってまいります。山本ゴウ、無所属の町屋生まれ、荒川育ち、荒川一中出身、山本ゴウでございます。スポーツ予防医療と夜の安全を一つ一つの町の隅々までチェックして不備を直していくことで実現してまいります。1週間前は須佐能神社の前、日光街道車流れの早いところでございます。その横断歩道、音響用信号というものが主要な交差点の横断歩道にございまして、目の不自由な方が自ら押せるように音響用信号ピピッピピッと鳴る信号の走行部分に展示がございまして、その展示を山本ゴウチェックしたところですね、荒川区少し北区にも入りながら、チェックしたところ、南千住の交番の前が、交番の前の展示が剥がれており、これを警察の南千住署に言ってすぐに直していただきまして、本日、確認を、現場確認を遂げたところでございます。山本ゴウ、一つ一つ足で回ってスニーカーも買いました。今出てるお布団のですね、お布団のありがとうございます。シンクの色よりも少し薄めですが、自転車の赤と合わせて赤いスニーカーで今回戦ってまいります。山本ゴウ、スポーツ予防医療と、そして私どもの荒川区が持つ広い広い公有地を河川敷を中心に使っていき、保育施設、体育施設、お店の色だね、ありがとうね、体育施設、そしてコンビニを作って、買い物ができないご高齢者をなくしていきます。買い物難民をなくしていきます。そしてお子様を含めて全世代の遊べるスペースを増やして、球技ができる公園も増やして、全世代が遊べる運転だとか筋トレの施設も増やして、そしてですね、荒川の運動習慣を高めてまいります。週1回以上のスポーツ実施を7割に引き上げてまいります。健康寿命を5年に1歳ずつ引き上げてまいります。山本ゴウ、私の健康政策、荒川の無限大の可能性、ここにかけていきます。皆様は山本ゴウにかけていただきます。山本ゴウが進めてまいります。ありがとうございます。頑張ります。ありがとうございます。しっかりと頑張ってまいります。山本ゴウの4月大市政ベルポートでございました。皆様、素晴らしい平成最後の1ヶ月にしてまいりましょう。山本ゴウでございました。ありがとうございました。